皆さんこんばんは。こんばんは。今日はですね、先ほどのカルキョーネに続きまして、冷凍ピザマンマミーヤさんのマルゲリータをいただきたいと思います。はい。こちらはですね、業務スーパーでなんと1枚298円という激安で売っております。安いね。以前トリュフピザも食べましたが、そちらもマンマミーヤさんのもので、同じメーカーさんのものになります。こちらはですね、約10分ぐらい室温に置いてからトースターで焼くピザになっております。イタリア産になってますね。こちら25センチの、ピザということで、結構大きいピザになってます。こんな感じですね、うん。で、いつもの原材料名ですが、小麦粉だったりトマトピューレ、モッツァレラチーズ等々使われております。約 300g あるようですね。イタリア産になっています。こちらはオーブン室温で10分置いてトースターで約5分焼くということですが、こちらは約10分ぐらい置いてから、うちはちょっとオーブン機能の取扱説明書に従いまして、ウォーターオーブンで13分焼いたものになります。好みでって書いてあるね。お好みでね、バジルなど。でこの前はトルフピザがチョコレートピザみたいな焦げ焦げになってしまったので少しちょっと焼き加減を見ながらしました。ちょっと今日も見た目は違うけど、でも美味しそうかな。うん、ね、焦げるもんなのかもね。ね、そうかもしれない。冷凍食品ですしね。で今回は私たちはピザオリーブが大好きでして、ちょっとオリーブをたくさん乗せてみました。通常ですとこれを輪切りにして乗せるのがいつものことかなと思いますが、いっぱい食べたいがためにこのまま乗せてあります。では早速切ってみたいと思います。やっぱりピザのなんていうんですかね、あれはピザカッターでいいんですか、ピザローラー、よくわかんないけど、コロコロね。そう、あれがあった方がすんなり切れて、うん、こういうピザを食べるときはいいのかもしれないですね、うん。まあでもいわゆる冷凍食品だと結構ね、もう切れてるやつが多いけど、うんうんうん、このね、このマンマミーヤさんのはこう丸々切れ、切るのが手間とはいえこういう方がなんか本格的な気がして、ちょっといい、ちょっといいですよね。じゃあ早速いただきたいと思います。うん、オリーブをちょっと、うん、うん、美味しい。ピザのレポなのでオリーブが美味しいっていういきなり最初に言っちゃうっていうね。トリュフピザの時はやっぱ焼きすぎてて、ピザのあんまりこうなんていうの、生な感じとかなくって、なんかサクサクのスナックみたいな感じで食べたじゃない。うんうんうん、どうぞ。ね、伸びてるもんね、ピザがね。ピザがね、じゃない、チーズがチーズが伸びてこの前全然伸びなかったから、うん、だからすごくなんかよりピザ感、まあそれは焼き加減の問題だと思うんですけど、出て美味しいです。うん、トマトソース美味しいね。うんうん、ほとんど落ちたね今、うん、このオリーブ美味しい。うん、コストコで買ったの。うん、今回はだから業務スーパーとコストコの何気にコラボレーションになってますね。あと夏場はバジルとかもあったらそのまんまね、葉っぱ乗せて焼いても美味しいし、うん、結構このマルゲリータもトリュフピザもすごいシンプルなピザなので、この上にいつものニンニクとかでもいいし、玉
玉ねぎ、ニンニクね、うん、ピーマンとかでもいいですし、自分が好きなものを乗せてもいいかなと思います。あとピザといえばサラミとかが乗ってたりもするけど、これはお肉が入っていないので、うんうん、お肉が好きな方は上からまぶしてもいいでしょうし、結構自分で好きなように食べられるピザかなとも思います、うん、そのまま食べてももちろん味もしっかりしてて、あのチーズも結構乗ってるのでおすすめです、うんうんうん、ね、こんな感じでね、うん、でもなんて言ってもこれが298円っていうのがすごいよね安いなと思います、うん、コスパがやっぱいいっていうのが本当に口だけじゃないというかね、うん、本当に私たちが思ってるのを一応ね、うん、紹介してるっていうか、まあ食べてコスパがいいなと思ったものとかを出したり、うん、タイトルに書いてる、うん、書くようにはしてます、うん、なんでこちらピザマルゲリータ25センチで結構大きいものになってますので、うんね、みんなで食べたりするのもあのおすすめだと思います。では、ピザマルゲリータの紹介になります。皆さんも業務スーパー行かれた際はぜひ手に取ってみてください。おすすめのピザです。では皆さん、おやすみなさーい。